ばいいのかわからないから、うまいこと頑張って動かしているんだけど、うまくいかない。足元にあるから、ね、また踏み潰してしまって、パキパキと音がするのだけど、丁寧にやる気ない。僕は、新しい靴が欲しい。新しくて綺麗な靴があると、このくらいトンネルを歩くのも楽しくなるはずだ。でも、うまいこと歩かずに、また靴の刃を踏み潰してしまうのだということを僕は知っていて、ビビしまった。新しい靴とかお金があればいいんだけどな。1本ずつ数えればいいんだよ。ほら、行くよ。1。上がりが出るからさ、このトンネルを。トンネル。トンネル。トンネル。
頑張ってそういうなんだろうちゃんとした方がいいのかなって思ったりとか。
のさ、なんか子供の時にさ、高速道路が苦手だった、うん、なんか置き去りっていうか、なんか家族でさ、高速道路行くでしょ、うん、で、サービスエリア行ってさ、トイレ行ったりとか、飲み物買ったりとか、休憩するの、休憩するの、で、なんか自分のさ、うん、あと戻ってきてるからね、その自分ちの車がさ、どこにあるか分かんなくて、家族とかもみんないなくなっちゃって、本当だね、一人ぼっち。あのさ、例えば高速道路とか非日常的な場所じゃ、ここでさ完全に一人ぼっちだったらさ、もう二度と元の世界に戻れないような気がして、そういうのがあって怖かった。あれだよ、あの今は全然怖くないよ、うん、まあ、昔の話。私がチラチラ見てたせいなのかもしれないけど、その人がだんだんと私の方に近づいてきて、腕を掴まれて、その人は私を
3、2、1。私このお話だともうほとんど機械なんですけど、機械っていうのがこのお話においてどういうことかって出されたんですよね。それでこうじゃないかなっていうのがあって、腕とか足とかは義手とか義足とかでなんとかなるけど、でもどうしても買いが利かない部分ってあると思うんですよね、多分。でそれはまあいいとして、こうやって機械に記述されますよね。これも何かの理由かなって思ってて、例えばシステムとかそういう巨大なものはすごいですよね。それに踏み潰されるっていうのは、まあ、どういうことかなと思いますよね。まあ、話変わるんですけど、私、この作者のいないことなんとなくわかるんですよ。まあ、こういうね、悲しみとかを悲しむことって、すごく勇気がいることだと思うんですよ。でも、当事者だから、説得力と責任感に見せて、
しれない。ハッピーエンドじゃない、いや、ファットエンド。え、アイドルってノーマルエンド、何だろう、エンドどっちやねん。どう自体、うん、ハッピーエンドになるの。それはどういう意味だったんだろうか。ああ、確かに、それ触れられてないよ。ハッピーでしょ、うん、だから、トンネルに持って帰ったら、ベイティー。ああ、同じこと考えた。あ、折っちゃった。そしたらさ、ね、魔法みたいに高速道路が流れちゃった。ベイティーだよね。やだ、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 やだ